の恋だけという曲からお聴きいただきました。改めまして皆様こんにちは。2004年にデビューいたしまして、私はデビュー9年目に入りました、森山愛子と申します。今新しい曲約束という曲で歌わせていただいております。こうして鈴木楽器さんでキャンペーンをやらせていただくのは久しぶりなんです。なので私自身すごく楽しみにやってまいりました。ちょっと今日はあいにくお天気が悪くて、皆さん来ていただけるかなってちょっと不安だったんですけども、こんなにたくさんの皆様に、しかも日曜日というそれぞれ予定があるでしょう曜日にお越しをいただきましてありがとうございます。短い時間ではありますが、オリジナル曲そしてカバー曲も交えてお届けをさせていただきます。どうぞ最後まで熱い熱いご声援をよろしくお願いします。